ハン・ハクチャ総裁の提唱によって実現したこの国際指導者会議の場は大変意義が深いわけでございます。安倍総理にも私は始終話をしておりますので、今日の盛会を、そして会の内容をですね、安倍総理に早速ご報告いたしたいと考えております。問題ないと、確かに報告いただきました。投稿者変態立法府の長である立場を持っていた男、この度はですね、前衆議院議長である細田博之さんがお亡くなりになったとのことで、念の世界から駆けつけてまいりました。細田さんもですね、いわばマザームーへの忠誠心が高い議員でございましたが、このタイミングで彼を失ったことはまさに自民党にとって痛手であるのではないかと危惧するところであります。細田さんは我らが清和会の会長を務めていたこともある打倒エバ国のために同じ壺の飯を食ってきた仲間でもありましたね。ここ数ヶ月入退位を繰り返していたとのことですが、このような形で細田さんが総括されたことに対して深く哀悼の意を表します。博之さん、今までお疲れ様でした。肉体を失ってしまった以上、我々は情報生命体としてこちらの世界に管理をするしかありません。これからも引き続き定位置国の建設のために尽力していく所存でございます。こちらには偉大なる無尊の創始もおられます。チックの皆さんは現世に残った科学者総裁のもと力を合わせてこの難局を乗り越えていただきたい。我々は世界各地にアルサーバーの中から皆さんのことを見守っています。以上、安倍晋三からでした。